人形製造って怖いね。なんとかして一気に資源増やしたりできないの？スコーピオン、人形製造は1日4回。ちゃんと守ろうね。ごめんなさい。そんなわけで今回は前回説明できなかった資源とアイテムについて説明していくよ。ただ最初にこれだけは覚えといてほしいんだけど、毎日コツコツ続けること。ドルフロでは一気に資源やアイテムを集めるのが難しいので、使いすぎないこととコツコツ資源やアイテムを貯めていくことを意識してね。はーい。でもさ、人形製造で使いすぎたとはいえ、補給とか修復でも大して使わなくない？ドルフロは資源を消費する行動がたくさんあって、部隊の配置、補給、修復、自立作戦、人形製造、装備製造、装備強化、装備構成、養成強化、養成構成。めちゃ多い。つまり資源がないとほとんど何もできないんだよ。資源がどれだけ大切か分かったでしょ？確かに。ちなみに資源を獲得する方法はいくつかあるんだけど、後方支援以外は期待しないこと。後方支援で覚えておいた方がいいことは3つ。後方支援は常に回す。最大4部隊まで同時に後方支援可能。レベルの上がった人形を使うと大成功確率がアップ。序盤は短時間の後方支援が効率いいけど、時間がなかなか取れない場合は長時間の支援にしてもいいから、とりあえず常に後方支援は出せるようにしておこう。そして後方支援を効率よく回せるように、ダイヤは最優先で部隊拡張に使おう。アイテム獲得のためにやらなくちゃいけないのはこの3つ。アイテムは1日に獲得できる数が決まっていることも多いから、この3つは毎日忘れずにやっておこう。デイリー任務で特に大切なのは大用コアとコイン。この2つのアイテムはなかなか手に入らないのに、使うときは100個や200個消費するから、毎日貯めることが本当に大切。特に大用コアはショップで買うこともできないから、絶対取りこぼさないように。はい。デイリー任務について、とりあえず毎日達成しておきたいのはこの6つ。大用コアとコイン獲得に全力を尽くそう。6個達成すればいいなんて意外と楽だね。とりあえず最低でも大用コアがもらえる3つは絶対。よし。あと装備製造は最小資源投入が10で実施できるから、資源がない時には各資源10投入でデイリー任務を達成しよう。デイリー任務とは別に毎週カウントされるウィークリー任務もあるよ。これもコアやコインが獲得できるから、ぜひ達成しよう。次に宿舎。特にバッテリーを手に入れること。これだけは絶対に忘れずに覚えてね。そもそもなぜバッテリーが必要なのかというと、作戦報告書っていうアイテムが極めてレベル上げに便利で、その作戦報告書を作るためにバッテリーが必要ってわけ。どれくらい作戦報告書が便利かっていうと、たった15枚でレベル1の人形がレベル30になるんだよ。便利すぎない？そうだからバッテリーをちゃんと貯める必要があるの。そんなに便利ならバッテリーの入手方法を早く教えてよ。まずバッテリーについて覚えておいてほしいのは3つ。毎日11時から14時、17時から20時の2回、自分の宿舎で受け取れる。戦友から1日に合計10回バッテリーを回収することができる。データルームの設備拡張で作戦報告書の作成が効率よく行える。この3つ、特に上の2つは絶対に忘れずに毎日手に入れよう。バッテリーの入手についてまず重要なのは、部屋の快適度を上げること。宿舎の合計快適度が上がると
バッテリーが多く溜まるようになるから、宿舎の快適度を上げるためにデイリー任務やショップでコインを手に入れて早めに家具ガチャを回そう。あと星4、星5の家具セットを同じ部屋に置いたり、ペットを飼うと上限値を超えての快適度ボーナスがもらえるよ。それでもう一つ重要なのが宿舎の開放。一部屋の快適度上限は1万だから、どんどん宿舎の開放と家具の設置を行って合計快適度を上げていこう。次に戦友からもらえるバッテリーの説明をするね。ここは特に複雑だから気をつけてね。まず戦友から1日に10回バッテリーが回収できるんだけど、戦友から回収できるバッテリーの量はその人が開放してる宿舎の数と同じなの。一人の戦友からは3時から14時59分と15時から2時59分に1回ずつバッテリーを回収することができるんだよ。他の人にバッテリーが取られてることもあるから、バッテリーを手に入れるためには多くの戦友を作っておいた方がいいよ。作戦報告書の作成はデータルームのデスクから行えるよ。バッテリーとトータル経験値を獲得してこまめに作っていこう。またデータルームの設備を拡張すると作戦報告書の作成時間が短くなったり、一度に大量の作戦報告書を作れるようになったりするよ。ただしデータルームの設備拡張にもバッテリーが必要になるから、作戦報告書を作りつつこまめに設備を強化していこう。ちなみに作戦報告書の送り方がちょっと分かりにくいけど、宿舎、収納ボックス、ギフトから渡せるよ。なるほど。あと戦術人形のスキンもここから送ることができるから、スキンを持ってる指揮官はぜひ送ってみてね。送ろう。いろいろややこしいように感じるけど、バッテリーに関してまとめると実はたった4つ。なるべく早めに宿舎を拡張して家具を多く設置する。11時から14時、17時から20時は宿舎に行ってバッテリーをもらう。毎日10人の戦友から10回バッテリーをもらう。バッテリーで作戦報告書作成とデータルームの設備拡張をこまめに行う。オッケー、把握。そんなわけで資源アイテム集めについてまとめたけど、スコーピオン大丈夫？もうやることが多すぎて。今回説明したことをもとに毎日やることチェックリストを作ったから。シェアとか新兵支援とかもあるんだね。新兵支援はゲーム開始7日以内だけなんだけど、8日目になると支援が受け取れなくなるから、7日目は絶対にログインして受け取ってね。ホーム画面のイベントから受け取りができるよ。これまでで基礎的な知識を学んだから、次からは各項目を細かく解説していくよ。